皆さんこんにちは。リトルビーガーデンのみーこです。18日の日曜日に撮影した畑横の河津桜です。つぼみもピンク色に膨らんできて満開になるのが今からとても楽しみです。そしてその桜の木の下には去年植えた多肉たちが冬を越して成長していました。秋麗は可愛く紅葉していました。その隣でもりもり育っているのはスノープリンセスです。残念ながらフイリパリダムは見当たりませんでした。そして今週の火曜日はとても暖かく、最高気温も18度まで上がり、この河津桜も4日ですでに7、8分開花しています。残念ながら今週は雨や曇り空の日が続いていて、あまりいい動画は撮れていませんが、写真の方が綺麗に撮れていました。しばらくはこの河津桜も楽しめますね。そしていつも不要になった土をここに処理させていただいているんですが、その土の中にセダムが混ざっていたようで勝手に育っています。土の上をよく見てみると、ここにもブローメアナと、その隣は姫秋麗でしょうか。他にもいろんな草花の芽が出ていました。プランターの中にもスノープリンセスが植わっていますね。実は初めにバラの木の下にこのスノープリンセスを植えさせてもらったのが始まりです。しかも植えてから一度も手をかけていないのにこんなに元気なんです。この下には川が流れていて、私がここの場所に越してくる前にはこの川の水が増水して橋の横の土もすべて流されてしまったそうです。そんなこともあり、あえてこの場所にいらなくなった土を処分させてもらっています。そして去年の夏からほったらかしのこのリンゴの木箱の下のセダムたち。それでも2月に入り少しずつ成長しだしました。中には枯れているセダムもありますが、春までにやっておきたい多肉ごととしてこのセダムたちの植え替えです。日当たりも良くないためベニチゴも紅葉していませんね。このルビーネックレスも雨に当たり葉がぷっくりしてきました。この場所にはご近所のお母さん方にいただいた多肉を置いています。この七福神も毎年もらっているんですが、いつも夏にダメにしてしまってなかなか上手に夏越しさせてあげられていません。隣の見せ場屋の株元を見てみると、たくさんの新芽が出ていました。古い枝にも芽がついているんですが、手で触ると弾けて飛んでいってしまいました。この枝は一回切り戻した方が良さそうですね。名前のわからないこのサボテンは寒さにあたり赤く紅葉していました。このブローメアナの鉢も結局
植え替えせずにほったらかしのまま、いつの間にか群月花が大きくなっていました。このドーナツ型のハンギングの寄せ植えは、雨に当ててしっかり水を含ませました。ハンギングのような寄せ植えは特に土が乾きやすく、土が乾いてしまうとなかなか水を吸ってくれないため、こうしてあえて雨に当ててゆっくり水を吸収させています。そのおかげか多肉たちの葉も張りが出て生き生きしています。ただこのまま雨に当て続けてしまうと多肉も蒸れてしまいがちなので、しっかり水を吸わせたらまた雨の当たらない場所に移動させておきます。寄せ植えにも使っているこのパンチーも本当は増やしたいんですが、我が家ではなかなか増えてくれないんですよね。何かコツがあるんでしょうか。増やしたくても増えてくれない多肉の土を今度変えてみようと思います。この鉢に植わっている秋麗は紅葉が濃くなっていました。おととしいただいた七福神は小さなロゼットになってしまいましたが、また濡れる前に少し周りのセダムを整理したいと思います。放っておくとこの七福神もスノープリンセスに埋もれてしまいそうです。スノープリンセスの間にあるのはスプリングワンダーです。これは新たに去年植え付けたものです。虹の玉はツヤッツヤです。ここにはその他にもフイリパリダムも植えていたはずですが、どこにも見当たりませんでした。夏の間にダメになってしまったようです。今年はもう少しこの秋麗も増やしておきたいですね。何枚か葉が落ちているので、葉差しで増えてくれると嬉しいです。セダムと一緒に植わっているのはおぼろ月。その隣はアロマティカスです。三日月ネックレスも元気に伸びてきました。そしてこのサクサグラネモスグリーンは日本名では六条万年草というみたいですね。自生している地域もあるみたいなので、もしかしたらそこら辺の草むらに生えているかもしれません。そういえばかりんとのお散歩でも自生しているセダムを発見したことがありました。道端の草むらをよく見てみると、これもしかしてセダムかもなんていうことがたまにあったりするので、春のお散歩を楽しんでみるのもいいですね。前の日まで雨が降っていたのでビニールをかけていましたが、中を覗いてみるとガステリアに花芽がついていました。去年いただいたガステリアなので、どんな花が咲くか今からとても楽しみです。虹の玉はこの時期が一番可愛いですね。去年の11月にはまだこんなにスカスカで、色も緑でした。一緒に植わっているルビーネックレスも葉がむっちむちです。その隣の火祭りも真っ赤に紅葉していますが、実はこれ日が当たっていない場所は赤く紅葉しないんです。こうして鉢を回して裏側を見てみると、日の当たらないところは緑色のままなんです。最後にビニールハウス内の多肉を少し見ていきます。小株を外した
ドドランタリスも勢いを増してきている感じです。火曜日、気温が18度もあったと言っていましたが、このビニールハウス内の気温は31度まで上がっていました。そのせいか、子持ちレンゲが目を覚ましていました。この子持ちレンゲは斑入りです。もうそろそろ植え替えが必要ですね。ちなみにハウス内の気温は12度でした。曇りのせいか、ハウス内もひんやりとしています。そしてますます可愛くなってきているのがこのあえおのキウイです。黄色が増して、このビニールハウス内でもひときわ目立っていました。ビニールハウス内の火祭りも真っ赤に紅葉していました。この通路に置いてある多肉は天気がいい日は外に出しています。そして黒胞子を育ててきて初めて今年花が咲きそうです。どんな花が咲くのか今からとても楽しみにしています。この動画が良かったなって思っていただけたら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。今日も最後までご視聴ありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またねー。